いらっしゃいませ、こんにちは。小豆島の漁師浜湯です。今日はですね、こちらこれらのお魚を使って、家系ラーメンを作っていきたいと思います。じゃあまずはですね、これらのお魚の捕獲シーンがありますので、レッツゴー。はい、それではいつものように捕獲シーンを見ていきましょう。でカッパも履いてエンジンをかけてやっていきます。でまあ捕獲シーンを見ていきましょうって言ったんですけど、捕獲シーンどうぞって言って行ってるのか、オープニングの時に今から行きますって言ってるのかちょっとね覚えてなくてですね、声入れる時っていつもなんだろう、ちょっと時間経ってから入れるんですよ。だからいつもど忘れしちゃって、まあ、多分ですね、あの声入れシーンどうぞって僕言ってると思うんです。それで見ていきたいと思います。さあそれじゃあ出航していきましょう。果たしてですね、これ何の動画だったっけな、あれだ、あれです、あれですよね、家系ラーメン。家系ラーメンなんですけれども、あのチーユって言って鶏の油を使う、家系ラーメン言ったっけな、この場合では言って、まあ、家系ラーメンだけの話をしましょう。家系ラーメンってチーユって言って鶏油を使うんですよ。それだけですね。だからそれ使わなかったら家系ラーメンではもしかしたらないかもしれない、その話だけをちょっとこの段階ではしておきます。さあそれじゃあいよいよ網を上げていきましょう。魚がいない、全然魚がいない状況でございます。魚がいなかったら困りますね。今から作るとあるものが作れない。家系ラーメン釣ったかな。まあ、こんだけ言ってたらね、もう家系ラーメン作るんだなっていうのは想像つくと思います。なんだこれ。でグレが来て、こちらイネゴチワニゴチ、いまだにですねどっちか覚えてないっていう。でこれクラゲですね、ちょっと緑です。クラゲは潰しておきます。まあ、なんで潰すかっていうと、放っておいても溶けるんですけど、潰しておかないと網やるときにあれがかかってきちゃうんですよ。かかるというか他の網にこうちょっとねうーんってなってうーんってなっちゃうんですよ。でこちらグレですね、メジナで、夏のメジナって結構っていうか大変肥えててですね、クロダイとメジナってニッパチがうまいって言って2月8月がうまいって言われてて、で肥えてはいるんですけど、やっぱ磯のお魚なんで、磯周りで取れたメジナはね夏はちょっと匂いがある。その反面冬に取れたメジナっていうのは匂いも全然なくて、正直黒メバルの煮付けより美味しいです。もう脂がすごくて身があの煮付けにした時張り裂けるんですよ。で当然4日ぐらい寝かして刺身にしてもめちゃくちゃ美味しいと言ってる間に、こちら大きなマダイが来ました。マダイはね、ニッパチという、ニッパチというよりはどちらかといえば秋が美味しいですね。秋とか冬が美味しいお魚、まあ春に、産卵なのでそれまでが美味しいです。でこちらの小さなコチは逃がしていきましょう。皆さん大好き水中映像、こんな感じで元気に泳いでいってくれました。まあイネコチワニコチはね、あの売らないので売れないんでね、食べたら普通に淡白の魚で美味しいんですけど、売れないのであの、まあ大きくなってもみたいなところはありますけれども、まあ生きてますからね。で網を取っていきましょう。横アングル、おこちら水中映像ですね。おそらくバイトの人に腕突っ込んでって言ってね、撮ってもらったか僕が突っ込んだか忘れましたけど、おお、タイが来ました。おお、いいね、水中映像やっぱり楽しいですね、ワクワクします。で横を見てこういう感じでタイが上がってきました。やっぱりこれ僕が食ってるんで、僕が食ってるのかな、ちょっと分かんない、今のは僕じゃなかったね、カメラは僕でしたね。僕今半袖だから、さっき長袖でした。で網を引き続き上げていきましょう。もうかなりの網が上がっているので、めちゃくちゃ魚が少ないことが分かります。で今バイトの子があのピャッてやってね、魚が逃がしてくれましたね。元気に泳いでいったのが見て取れました。さあ次続きまして前アングルですね。なんか知らん間に赤エちゃんが来てますね。赤エは多分居酒屋で出したと思います。赤エの唐揚げで出してるんですけど、非常に食べた人が美味しいって言って好評で、やっぱね赤エって美味しいんだと思って、ぜひね SDGs、この未利用魚の再利用というものをね推進していけたらなと思います。で次またグレが2連ちゃんですね。でグレはね匂うは匂うんですけど、塩水処理、まあ、酒と塩水、これに30分ぐらい切り身にしてつけておいたらもうほとんど匂わないし、それでも匂いが気になる場合はあの唐揚げにして、匂いを打ち消すような感じでやってあげると大変美味しく食べれます。さあその後はまたタイが来てますね。生きたタイが来て気持ちがいいです。まあ、夏だとねやっぱどうしてもすぐ死んじゃうんですけど、この日はなぜか生きてるものが多いですね。そしてこれがクロダイ、さっき言ってたニッパチに美味しいお魚です。お次は何か来ました。こちら、あこれね、あのティッポハゼって言うんですよ。ティッポハゼ、あのちょっと伏せますよ、ティじゃなくてあの
あれなんですけどね、チンコホルダー、あ、なんか言ってますね、 GoPro の方でも言ってます、 T T じゃなくてあれなんですけど、これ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 なんか出てるんですよ正式名称はちょっとわからないんですけど、勝手にねティンポハゼって呼んでます。ティンポハゼのティンポ食べてみたとかいう動画もね撮れたらおもろいなと思います。で、赤エがやってきました。もう網ぐちゃぐちゃにしてますね。まあ赤エね、いつもなら駆除なんですけど、やっぱ居酒屋やってたら居酒屋で出せるから、まあ良かったなと思います。で、この動画が公開されてる時はちょっと何日かわからないんですけども、もしかしたら閉まってるかもしれない、期間限定ですからね。で、またタイ、あ、こちらはタイの上がりですね、でも上がり、あ、なんだ、お、アイナメですね、この、まあ、僕アブラメって呼んでるんですけど、夏のアブラメめちゃくちゃ、脂が、内臓脂肪があって美味しいです。まあ、これもね、ただ取れるところによってはもしかしたら磯臭い場合もあるんで、そういう時はね塩水処理してあげればいいです。塩水処理ちょっとしたところで、あの、なんだろうな、水っぽくなったりとかしないんですよ。魚って結構濡らしたらダメみたいな感じになってるんですけど、しっかり水気取ってあげれば、全然わからないです、一緒です。で、こちらウマヅラハギで、水につけてあげて、あの、海塩ビブリオだったかな、腸塩ビブリオなんだっけ、なんかあるんですよ、そういうあれが、海水のあれが、それをなくなるようにしてあげた方がいいですね。はい、で、お、いいアコウが来ましたね、めちゃくちゃでかい、美味しそうです。高級魚のいいキジハタですね。キジハタは何だろう、これ黄色いのがついてるじゃないですか、アコウって。それの生地の模様、黄色い旗でキジハタだったかような気がします。名前の由来ですね、正確かは分かりません。こちら磯の王者です。ここらの磯の王者なんです。まあ、どういうことかというと、磯の頂点、メバルとか、カサゴとかそういうものを食べる磯の頂点です。ただオニオコゼは食べれないかも。あ、大きいヒラメが来ましたね。おお、いいヒラメだ。だいたい2キロぐらいですね。ただヒラメはやっぱ暴れたら大きいほど破って逃げちゃうので、気をつけてあげていきましょう。おじいさんと食ってる時にね、4キロぐらいのヒラメが来た時にバチャーンってねバチャーンって逃げたことあって、おじいさんが、ね、悲しそうな顔しましたね特に、あの、僕漁師始めたばっかりの頃だったんで怒られることはなかったですけど、あの悲しそうな顔が未だに忘れられませんね。で、ヒラメも外して、網生かしていきましょう。ヒラメは左だからヒラメ、左だからヒラメっていうか、まあ、なんでか左ヒラメですね。で、右カレー、左ヒラメ、右カレー、大きいですね。うん、いい笑顔です。はい、スルーしていただいて結構でございます。それじゃあ引き続き食っていきましょう。ウマヅラハギが来ました。めちゃくちゃでかいですね、ウマヅラハギ。あ、終わりましたね、網くり終了です。いや、ウマヅラハギの養殖とかもいつかしたいなと思って、ウマヅラハギを養殖して通風丼のなんかできたらなみたいな、通販みたいな、面白そうですよね。それじゃあ港に帰ってきました。網水、あ、これね、昨日取ってたやつですね。昨日取ってた網水をあげて、で、ちょっと一旦上にあげます。よいしょ、あ、結構入ってる、ちょっとですね、まあ、入ってますね。で、上がりのタイとかがいて、で、池間の中でもやっぱ何匹か死んじゃって、これをのけたいと思います。まあ、これはこの後すぐ氷しますけど。で、あ、これ赤エの切り身ですね。これ居酒屋で出しました。で、次はなんだこれ、あ、イカシモンですね。イカしていくやつを出していきます。マダイに、あ、この後説明するか。せわしいな。最近ね、なんかもう忙しくて、どんどん前からせわしかった性格がさらにせわしくなっちゃいました。で、こちらヒラメ。まずヒラメをイカしていきましょう。あ、取れたものを見ていきましょう。ヒラメ。イカします。で、次に、グレ、メジナですね。大変よく超えてます。黒いです。この子色が赤かったらね、多分もっと売れてたと思うんですよね。色が黒いからあれなんでしょうね。で、黒メバルはなんでかよく売れるんですよ。で、取れたものの説明がおろそかになってました。まあもう皆さんね、僕のチャンネル見てる方だったらもう見ただけでわかります。チュッチュッチュで、残りのものも生かしていきましょう。で、この後は多分みんな大好きスイッチ映像、ほらね、僕の予想通りこんな感じで可愛く泳いでますね。やっぱ魚がこう集まって泳いでるシーンというのはいいですね。それでは終わりたいと思います。以上です。よし、はい、というわけでお家の方に帰ってきました。じゃあ早速ね、ラーメン作っていくんですけど、小豆島にね、家系がないので僕自身あんまり行ったことがありません。家系警察が来るかもしれませんが、言わせていただきます。僕の
はい、じゃあ贅沢にも今回使うお魚を見ていきましょう。いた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 、よいしょ。はい、じゃあまずお魚観察していきましょう。こちらまずウマヅラハギ、ウマヅラだからウマヅラハギですね。でキジハタ、アコ、黄色い旗模様だったかな、なんかそういう由来だったと思う。でこちらがアイナメ、すごいですね、かわいいあれにこういうかわいいお顔をしております。でメジナグレ、これもね美味しいです。まあ、夏だからもしかしたら匂いが出るかもしれない。そして皆さんご存知マダイ、平らだからタイですね。じゃあ今日は工程がめちゃくちゃ多いんで、もうちゃちゃっとね、飛ばし飛ばし見ていきましょう。まずこれらの鱗を全部取ります。はい、じゃあだいたい鱗が取れました。でアコウはねもう取れないんで、取りにくいんでこのままさばきます。じゃあ次にこの子たちの頭を外して内臓を出していきます。じゃあまずはタイですね、こちらから包丁を斜めに入れてお腹の方で返して、こっちも斜めに包丁を入れてあげてクパッと、でここはトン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 、ヒノノニトン、はい OK。でくるっと返して逆さ包丁を入れて、外していきます。よいしょ、あ危ない、苦玉が、よし OK。 はい、じゃあ続々とやっていきます。脂目ですね。お、やっぱりすごいと思ったこいつ、よいしょ。まあ、何がすごいかってね、もちろんこれですよ、内臓脂肪ですね。まあそんなめちゃくちゃもすごくないんですけど、この大きさでこんだけ内臓脂肪入ってたら十分ですよ。ほら絶対あると思ったんですよ、これでラーメンが作れると作れるというか、なんだろう、脂っこいラーメンができる。内臓脂肪って美味しいんですよ、魚の食えるんで、乗せるとこんな感じです。いいね。で次にグレですね。グレちゃんはどうかな。グレもね夏はやっぱ超えてると思うんだけど、よいしょ、よっ、お腹割って見てみよう。お、ちょっと入ってるけど、ちょっと入ってるけど、なんか巻いてるから使いにくそうなんで、これはやめておきます。じゃあ全てのお魚が頭と身に分かれました。こちらを3枚おろしにして骨を取り出していきます。ちなみに今回ほとんど骨しか使いません。魚骨ラーメンですね、魚骨ラーメンで家系って言ったら怒られるかもしれないけど、まあ、あの作り方は、クックパッド見ながらやっていきます。お願いしますそれじゃあアイナメからやっていきます。残った身はおかずです。いやこの子内臓脂肪素晴らしかったからね、いい結果が見えるだろう。おいいね、うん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 、いいよ。で返してこっちも包丁入れてお尻の方からじゃこじゃこじゃこ、うわ綺麗、やばクエみたいな身しとるで、お滑っちゃうぬるぬるだ、よし、はいこんな感じ、めっちゃ美しい。はい、で片面もさばきました。でこちらの骨を使うので、こういうね骨を取っておきます。で尻尾の方はちょっとぬめり臭そうだから、これも落としておく。硬いんですね、硬いんですね、この骨の方がね、こうやってね取ってあげましょう。でできた骨はこの中へ保存 OK。 で次はタイですね。お腹側から包丁入れて、じゃあ次はグレ、グレはもうこっちの方から包丁を入れてあげてスーッと中まで入れていって、でこのままここを通してこう下に下にでこう OK。 おグレも綺麗ですね。でこれ見ていただいたら分かるんですけど、グレってこうお腹が深いんですね、フィット。はい、じゃああとのウマヅラとアコウはもう説明なしでやっていきます。
はい、というわけで全部の魚を三枚おろしにすることができました。はい、じゃあ次にそれぞれの魚の、あばら骨ですね、こちら取り出していきます。切れちゃった。はい、それから血合い骨も取っておきましょう。これで、魚のアラがね全部取れます。あとは身だけ。よし、OK。はい、これで魚骨と身に分けることができました。で、脂身がちょっと磯臭いのと、まだ鱗がねやっぱ残ってるので、これ一遍全部剥いで塩水処理にしてからお刺身にします。水気だけ後からしっかり取ったら全然大丈夫。はい、でお湯を沸かしながら、なんとかここら辺洗って、これは塩水処理しております。はい、じゃあ次沸いた湯をガラの中に入れて、よいしょ。そして洗いながら血と鱗を取っていきます。ヒレ部分のこういう臭くなりそうなぬめりとかはしっかり取ろう。よし、はい、でたくさんのアラが取れたら、これを鍋に移して、よいしょ、すっごい量だ。で水を加えます。やっぱ伸びるやつがいいね。じゃあ沸騰するまで火にかけます。 OK。 はい、で沸いてきたらアクを取り出します。はい、じゃあアク取り続けること20分。これだけのアクが取れて、スープの方も綺麗な黄金色になってきました。じゃあここに生姜の塊とニンニク2かけ、それからこちらのネギの青い部分ですね、これを入れて、よいしょ。で圧力鍋で圧力をかけていきます。蓋を閉じて回す。これで最初は強火かな。でこっちからも湯気が出てきたら弱火に変えて、はい、じゃあこれで今から2時間待ちます。ヘイシリ、タイマー2時間。ヘイシリ、タイマー2時間。はい、鳴った人。2時間のタイマーを作成しました。カウントダウンを開始します。はい、じゃあ2時間煮込みました。このまま圧が抜けるまで待ちたいと思います。はい、じゃあ半ば強引に圧を抜いたところで早速見ていきましょう。2時間がっちり煮込んでますから、跳ねたら怖いな。あ、蓋下がった。よし、いけるんかな。跳ね上がったらどうしよう。パワーでいけるか。飛んでくるとかやめてよ。いける？あ、いけた。開けます。オープン。お、なんかすげえうまそう。すげえ、骨がドロドロだ。でちょっとだけスープこれ味見してみよう。ほんとね、めちゃくちゃ油浮いてるんですよ。なんかきめ細かい。お、濃厚だ。おいしい。これだけでおいしい。おお、なるほどね。でここからですね、蓋開けてもうちょっと煮込んでいきます。で今回はですね、クックパッドのメタボのレシピさんという方のね、レシピを参考にしております。でなんか混ぜて乳化するみたいなの書いてたけど、乳化するのかな。で乳化ができるか分かりませんが、とりあえずよく混ぜていきます。まあなんか気持ちとろりとしてきたような気がせんでもない。ただ思った以上に全部がめっちゃ細かい。まあ、とりあえずこれはこれで OK。 じゃあ次にこちらのスープをこしていきます。リードを引いたところにこうやって入れていく。おお、いいね。ドロドロだ。もう魚の身から骨からバラバラです。すごっ。でまあ、お玉で軽く押さえて絞り出そう、汁、液を。よし、はい、じゃあ OK、 見ていきましょう。オープン。うわ、おお、すっげえうまそうじゃん。めちゃくちゃ綺麗な黄金色のスープができました。すごい感動だ。
はい、じゃあ次に返しというものを作っていきます。みりん20に醤油60を入れたものを入れて、で一煮立ちで、ここで一つ工夫を加えます。ここにアイナメから取ったこちら内臓脂肪ですね、これを加えちゃいます。よいしょ、ジャストフィット。そしてさらにニンニクですね、ドバドバドバと。 OK、 んで混ぜちゃう。これで脂肪が溶け出すよ。はい、じゃあこれで OK。 はい、じゃあ返しができたら麺も湯がいて、太麺が良かったんだけどなかったです。はい、じゃあ麺が茹で上がったら、よいしょ、湯切りして、で水気を取る。よいしょ、時間との勝負、ここから時間との勝負、すげえすげえ、よし、あ、なんかこぼれた、よし、で、あ、とこれか。で次に返しを、この中に入れます。よいしょ、 OK。 あー下がってきてるやんよし、これで OK。 んで次にスープかな。よし、でこちらの中へ注いでいきます。どれぐらいいったらいいんやろ。とりあえずお玉2杯で様子見。でこちらに先ほどの麺を入れて、なかなか太麺だ。でほうれん草と、よいしょ、煮卵、それから炙りの、これなんだっけな、あ、アイナメ、炙りアイナメ。よいしょ、でこちら私浜湯の味付け海苔を2枚3枚、よし、まあ、むしろ5枚。よいしょ、でこれを刺せば、なんで内側に刺さるんや。よし、で最後に煎りごまを散らせば、よし、でなんか豆板醤って書いておったから豆板醤もちょっと入れちゃおう。よし、よし、はい、というわけで完成しました。浜湯特製、取った魚介の家系ラーメンです。いかがでしょうか。はい、それじゃあ小通り、はい、今朝取った魚で取った、作った出汁で作ったラーメン完成です。それじゃあ宴を始めようか。はい、というわけでいただきます。めっちゃうまそう。いや見てくださいよ、この美味しそうなスープ。うわ、なんで小松。いや、ラーメンはスープからね、セオリーと聞いたんで、いただきます。流行るよいや、そんな経営は甘くないと思いますけど、めちゃくちゃ美味しいわ。美味しいけどちょっと辛いから湯足します。いや今湯足してきました。でもう一回スープいただきます。やばい、めちゃくちゃうまいし、めちゃくちゃ塩辛いなうわ、これはうまいぞ。なんだこれ、こんなんインケ、インケ、まあインケってちょっと島の方言なんですけど、マジで濃厚なスープがうまい、うまいはい、じゃあ次は、こちらの麺と一緒にいただきましょう。じゃあ次麺です。わあ、なんか魚介とは思えない濃厚さ、たまんねえこれ。おいしい。で油目ですね、まずいわけがない、あんだけね内臓脂肪あった油目がまずいわけがない。おいしい。いやこれにはねもう必ずあれがいります。そう、いつものではなくてご飯ですご飯です。いやこの塩辛いのをね、ほうれん草がちょっとマイルドにしてくれる。で、この小焼きを流し込んでご飯、マジ神。
いや本当にめちゃくちゃ美味しいです。でこのいつもみたいにゆるりじゃなくてババッと食べないと居酒屋行かないといけないので、はい、あとはババッと。ごちそうさまでした。はい、というわけで皆さんいかがだったでしょうか。取ったもので魚骨家系ラーメンということで、思いつきでやったんですけど、ラーメン屋もいいんじゃねえかって思うぐらい美味しかったです。びっくりしました。汗だくです。じゃあこの後パパッと食べてね、行きたいと思います。それじゃあ皆さん本日もご視聴ありがとうございました。 See you next time. バイバイ。